今日も窓辺に佇んで、事件性が全くなさそうな平和な我が家の庭を警備しては満足に浸っている猫たち。と、そんな感じで当チャンネルの動画は始まることが多いのですが、動画の内容もさることながら、毎回コメントで必ずツッコミが入るのがこちら。自分の家だとついつい見慣れてしまい、何も感じない。むしろこれが普通。いや、綺麗な障子が貼ってあったら、むしろ違和感すら覚えると思いますが、確かに第三者目線で見ると、お化け屋敷以外何者でもありません。ちなみにこうなった経緯は、言わずもがなですが、しばしご賞味ください。どうせ障子を張り替えてもまた猫たちに破られての無限ループに陥ると思い、今日まで約5年間放置していました。ちなみにもう一組大きな障子がありますが、無論こちらも猫たちの被害は被り、対策として布を貼り付けていましたが、それでも猫の鋭い爪の前には無力でした。しかしこちらは角度的に夏の太陽の光が差し込んで非常に暑いため、最終的にはきちんとしたものに張り替えています。なぜこちらだけ無事で済んでいるかというと、猫用の頑丈な障子だからです。なんだ、だったらそれを貼れば問題解決じゃないかと誰しもが思いますが、問題はあります。こちらの強化障子は若干お値段が高いのです。まあ高いといっても当然目ん玉が飛び出るほどのものではありませんが、ドケチな私はお金も労力も最低限しかかけたくないのです。ちなみにケチすぎてしばしばママと喧嘩しますが、なんと今回ダイソーで100円の障子が売っていることが判明したので、今日はダメ元で障子の張り替えを行ってみたいと思います。
あっ、ちょっとということで、ほぼ無傷で障子を張り替えることに成功しました。それでは本日は以上。ということで、障子破りというよりは落とし穴状態になってしまいましたが、自然体では猫さんたちは障子を破らないということが分かりました。猫も人間もいたずらが好きなのは子供のうちだけなのかもしれません。それでは本日は以上となります。よければチャンネル登録、高評価よろしくお願いいたします。ではまた次の動画でお会いしましょう。それじゃあバイバイ。